はい、皆さんどうも、MT です。今日は多項式と整数というわけで、そういうようなテーマでやっていきたいと思います。問題は2つほど、こちらですね。n プラス2分の n 2乗プラス1が整数となるような自然数 n をすべて求めてください。まあ、n が自然数なので、どちらも正なので、整数といっても自然数なんですけど、まあ、割り切れるという意味で整数と書いてあります。で、2番、n 2乗プラス1分の n プラス2が整数となるような自然数 n ですね。まあ、これも同じです。自然数に対してはこれが正なので、まあ、自然数といっても構わないんですけど、まあ、割り切れるという意味で書いております。というわけで、ポイントは、右側に書いてありますけれど、これから解説していきたいと思います。というわけで僕のチャンネルでは、こういうような問題を通してよりよく数学を理解していこうという趣旨のチャンネルですので、もし興味のある方はぜひともチャンネル登録よろしくお願いします。というわけで、解説していきたいと思います。で、1番からいきましょう。これに関してはですね、1番2番統一して次のようなポイントが重要です。つまりユークリッド情報ですね。整数 N 整数ですから、まあ、特に自然数ですから、まあ、整数分の整数という意味で有理数の中で考えてもいいんですが、これ多項式と見るべきなんですね。 N って別に何入れてもいいわけですから、そういう意味でまず N を変数とした時の多項式と思う方がまあ都合がいいです。で、 N に後からなんか適当な整数を代入して、まあ、これを満たすような整数を求めるというような方針でいきましょう。ですから、まあ、2つほど書いておりますが、どちらでも今回の場合構わないんですけど、整数に対してのユークリッド情報、多項式に対してのユークリッド情報と2つほどあります。ただ本質はどちらも大して変わらないんですね。重要なことは2つの整数を取った時に、まあ、これは正で限る必要もないんですけど、0でなければ何でも構いません。0でない整数、こちらが割られる数割る数ですね。これに対して A を B を単位としてみた時の、小と余りを考えていると。これがまあブロックですね。ブロックの数で、これがブロックですね。で、これがまあ大きな何かで、それを B で何個かこう何個あるかということを考えて、で、R がそこの余りですね。で、なのでこういうふうな条件を課していまして、もしこういうものがあったとすれば、ただ一つに定まります。まあ、それはまあ皆さんやったことがあると思います。まあ、実際その垂直線上で考えたりしてもですね、まあ、この辺に A があったと思って、 B というのがこういうブロックだとしたときに、これを何個か重ねていって、まあ、どっかで超えるわけですけど、まあ、その余りとかってまあ一時的に決まりますよね。この範囲に絞っておけば。というようなことです。で、多項式の場合でもそうで、F と G という2つの多項式。まあ、こちらは G でない、G は0でないとしておきましょう。で、こっちが割る数、こっちが割られる数ですね。で、F イコール GQ プラス R で、これが、いわゆるビルディングブロックです。これと同じで、G という単位を考えていって、それを何個あるか、そしてその余りが何かということですね。で、こちらの場合は、次数がそのビルディングブロックの最、単位になっています。こちらはその数の大きさそのものだったんですけど、こちらは次数ごとに考えていくという感じですね。まあ、ただこの違いは大した違いではないので、今の場合は、構造の違いはないということです。全く同じということですね。この感覚で言ってみましょう。というわけで、丸一番からいきたいんですけど、それをいうふうに見ると、これ次数が上の方がでかいんですね。なので、これをまず直すところから始めていきましょう。多項式としての割り算、まあ、もしくは、まあ、割り算と情報というのはちょっと違う。このユークリッド情報というのは割り算ではないんですけど、まあ、そういう似たようなことができますから、つまり次のようなことです。n2 乗プラス2を n プラス2で割った時の小と余りを求めたいんですね。そうすると、これ結局 n プラス2で割った有理式を考えたときに、ここはまあもういいんですよね。で、ここが問題になります。というようなことです。ですから、n 乗プラス2を n プラス2で割ることを考えて、ごめんなさい、n プラス1ですね。n プラス1で割ることを考えてみると、まず n が立って、n 2乗プラス 2n。で、マイナス 2n プラス1。で、マイナス2が立って、マイナス4になるので5ですね。したがって、ここが n マイナス2。で、ここが5が余るという感じですね。したがって、n2 乗プラス1を n プラス2で割ったときっていうのは、n マイナス2が小でありまして、n プラス2分の5ということが出てきます。で、これが整数ということは、これが整数でなきゃいけません。で、これが整数じゃなきゃいけないので、n プラス2というのは、5の約数でなきゃいけない。そして自然数でありますから、1、5、どちらかですね。で、これ3より大きくなきゃいけないので、1ではないというわけで、これだけというわけで、ごめんなさい。5割るので、n プラス2が1または5ということが分かって、こちらがダメというわけで、n が3ということが必要なんです。で、3の時実際っていう感じで、3の時は5分の、10というわけで2になるわけですね。で、これのみということで、これがきちんと必要十分であるということが今確認されましたという感じです。で、ここで一つ注意というか、別解というほどではないんですけど、注意なんですけど、
ここ約数の関係ということで、5の約数が1と5しかない。まあもしくは有限項ですね。5じゃなくても、まあ6だとかだったとしても、1、2、3、6しかないので、有限項に限られます。今の場合5なのでかなり簡単にいきましたけれども、まあ約数が有限項ということが、まあこの場合は、簡単に解けることの、鍵なわけです。で、そうなんですが、2のためのちょっと布石として、ここでちょっと注意してみておきましょう。ここでですね、この式から n プラス2がの絶対値が、まあ絶対値って言っても今の場合 n プラス2なんですけど、5以下であることが必要なんですね。これが5が n プラス2の何とか倍ってことで書けるというわけですから、これが整数ということはですね、まあこの状況からこれ1か5ってことがすぐにわかるんですけど、特にこういうことが従います。したがって n プラス2は1、2、3、4、5のいずれかというふうになります。で今の場合は、まあ、この辺が全部ないということになって、まあ、これも実際はダメだったということですよね。まあ、3より大きくなきゃいけないので、まあ、この範囲になきゃいけなくて、まあ、これもダメだったということになるわけです。で、これがなぜ、こんな、回りくどいことを言ったのかというと、次の問題のために、こういうことが見ておく必要があるということです。つまり、約数がスパッとわからないケースの時は、こういうことをしなきゃいけないわけですね。n プラス2分の n2 乗プラス1というのは、今回は、先ほどのようにこちらの方が実数が高いというわけではないので、このまま扱っていかなくてはならないということになります。ですからこれが整数としましょう。これが整数とすると、まあ多項式としてやれることはもう終わっているので、あとはこれを式変形していくほかないわけですけれども、むしろここの段階まで終わっているというふうに見ることもできるわけですね。ですからここの段階で言うと5イコール n プラス2分の9、 n プラス2と9という段階にいたわけです。できないここまで来てるわけですね。まあ、この次数が低いので、もうここまで終わっているとみなすべきです。でこの状況の時は、n2 乗プラス1より大きいわけですよね。これって正で、こちらも正ですから、まあ、もちろん正になっていて、ここが1以上というところが整数であることの強烈なことでして、まあ、こういうふうになるわけですね。したがって n2 乗プラス1が n プラス2より大きいことが必要なんです。でこの分式変形すると n2 乗マイナス 2n マイナス1が5で、これはまあこの辺でちょっと二次方程式解いておくと、2分の1プラスマイナス1プラス4というわけで5ですね。ですから漢字としては2分の1マイナスルート5と2分の1プラスルート5という実変数の場合でそうなんですけど、これって大体人並みって感じですから、マイナス 0.7 というわけで、まあ、0が0とマイナス1の間にあるというわけですね。で、プラスの方は、2.7 の半分ぐらいですから 1.35 というわけで、まあ、ここに1と2がいるわけですね。したがってこれを満たすような自然数というのはあったとしても0と1のみということになりますから、これのどちらかということになるわけですね。これ、0か1が必要ということです。で、今実際 n イコール0の時は何になるかというと、1分の2で2になって OK ですね。で、2イコール1の時はどうかというと、2分の3ですね。で、これがダメだということになって、こちらがダメですね。というわけで、求めるのは n イコール0だけということになりました。したがって、n イコール0の時、まあ2ということですね。というわけで、ここで、まあ、四角に囲ってあるところが完全に対応しているわけですけど、5というのが分かっている以上、こういうふうにさっとやれたのに対して、こちらは約数が、まあそんなパッと見分かんないわけですね。それでもやれることはあると。それは整数だからですね。で、こちらはまあ、かなり単純にいけたんですけど、それでも同じようにすることができるということは、先ほどこちらのようで書いたようなものです。n プラス2が1、2、3、4、5のどれかであるということが、まあ、わかるわけですね。そういうことをやってるに過ぎないので、まあ、本質的にはあまり変わらないんですよね。ただ、こちらの方が楽ができるという程度に過ぎません。ただですね、積に着目するというのは、まあ、もちろん整数においてはとっても重要なことで、例えば、xy イコール6というふうになった場合に、これが1、2、あ、1、6、2、3、3、2、6、1しかないみたいなことっていうのは、整数かつ積に対して、言えることですから、有理数とかになったらもうこんなものいくらでもありますからね。ですから、積に着目することはとっても重要なんですけど、まあ、そればっかりにとらわれることなく、代償関係にもきちんと考えて、慣れておこうという趣旨でありました。で、その前にユークリッド情報をまず理解しておくということですね。ですから、むしろこっちの方が数学的素養は求められるわけです。まずこれを見て次数がこちらの方が高い。これはユークリッド情報をしなければならないということを気づかなければいけない。これはもう数学の基礎力ですね。で、こちらはもうあとは整数でやれることをやろう。で、後半は全部一緒だったということになります。は
はい、というわけでいかがだったでしょうか。この問題が面白かった、高評と思う方はぜひとも高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。というわけで、次の動画もご覧ください。さよなら。